大山、関東球団希望で FA 兼コーチへ代理人契約していた。大山の今季年俸は推定2億8000万円。日本一に輝いた佐甲府、球団からの複数年契約の提示にいいお話をいただいたと感謝しながらも断り、1億5000万円増の単年を選択。今後の FA 兼コーチを想定していたことは想像に難くない。球団関係者によると、大山は FA 兼コーチを想定し代理人と契約したことが明らかになった。代理人と球団はすでに残留交渉を複数回言っているとみられ、大山も球団の気持ちを理解しているという。一方で関東球団への志向も強い模様。西武に行っても頑張れよ。ファー、関東で大山必要なのって西武しかないやん。虎だけど出て行かれてもノーダメ。大ダメージ定期、この程度の成績でノーダメやろ。読売でいいだろ、なんかに合いそうだし。大山重複しそうで草。巨人は岡本が今オフのメジャー断念しそうやしとらんやろ。大山重複しろ美談にしてたけど、あれが原因で出ていかれたらマジで笑えない悲惨な話になるよな。大山重複しろめちゃくちゃ恨んでるっぽい。今だから明かせますが、僕のプロ野球人生は謝罪から始まりました。16年秋に阪神からドラフト1位指名された時、会場にいた観客の反応は、ええと後ろ向きな悲鳴でした。プロ野球選手になるという夢が叶った瞬間なのに本当にショックでした。親や家族も傷つけてしまって、自分に力がないからだ、有名じゃないからだと情けなくて、ある雑誌の阪神ドラフト採点は50点で史上最悪とまで書かれました。知り合いに同期入団組の連絡先を聞いて、俺のせいでこんな言われ方してごめんと謝り倒した悔しさは今も忘れません。とりあえず過去一度も阪神から巨人へ FA 移籍した選手はおらんけど、大山が初めてになるんかね。めちゃくちゃ FA 前のめいで草。仮に巨人やったら岡本どうすんの。岡本、坂本、大山でファーストサードレフト順番に回すだけや。西武にそんな大金あるんか。まあヤクルトやろな。しゃあない、宮崎ジジイやハマスタ得意やしな。強気に出たいから代理人をわざわざ雇ったんやろ。まあ仕方ないちゃう。これで西武が名乗り上げたら声出して笑ってまうわ。大山はドラフト時の阪神ファンの大歓声を忘れるな。巨人が無難かな。なんとなくロッテに行きそう。日本一球団の横浜やろ。これ丸パターンやな。関東やないと子供にまともな教育受けさせられんもんな。関東人のコンスケは祖父番行ったし、単純に待遇の問題。ユウスケはたとえ宣言したとしても残留するよ。生涯タイガースだよ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。